こんばんは、ハムオです。今回は、探検とメイスの扉の宝具の祭壇の攻略解説をしていこうかなと思います。サムネイルにもある通り、今回は雷パーティーと闇パーティーを使って攻略してきました。はい、では編成多分後ろに流れてると思うんですけど、今回大事なのが、打たれ弱いキャラクターに守りのゆで輪をつけといて、射撃耐性を上げておくことと、前半後半ともに、アレキサンドライトのプラス6とかをできればつけておいて、命中を上げておくのがいいのかなと思います。あとこれはちょっと敷居高いかもしれないんですけど、アムネイスのトラマスを持ってる人は使うと後半ちょっと楽に戦えます。では早速見ていきます。まずウェーブ1ですね。ウェーブ1はだいぶね、凝ったので、まあムーブはね、めちゃめちゃ綺麗だなと思います。レズニックで、レベル4、サンダラで左の2体。フェデリカのサミダレで右の2体。それからスカールはすることがないので、クラウドを後ろから殴って AP 貯めときましょう。でクラウドはポイズンアローで AP と技の節約で、ライトニングがデスペンスプレッドで終わりという形になってますね。ライトニングのところは別にニブルでも問題ないのかなというところですね。続いてウェーブ2と3ですね。ここは上の方に、まあ、高台と、まあ、下の方っていう、まあ、2個に分かれてるんですけど、射撃部隊は上に行って魔法部隊が下に行くというのが、まあ、一番ね攻略はしやすいかなというところです。でこの今レズニックがいる位置は、初手右のシーフに魅了されるポジションになってるので、今ねあえてスカールを何もさせずに移動だけしたんですけど、まあ、そういうことにすることでそのレズニックが魅了されてもポコって殴って起こせるように工夫をしています。レズニックのサンダラでエレメントチェインの起点を作って、まあ、マリアルがねちょっと硬いのでマリアルをチェインで一気に落としていくという形になってます。でライトニングとクラウドとフェデリカの3人が上側、レズニックとスカールが下側を担当という形になってます。でそう下の2人は回避が高いので命中を持ったレズニックだったりとか、まあスカールの必中のエナジーバスターとかでまとめて片付けるのが綺麗ですね。でウェーブ3になると上に2人増援と右に3人増援が来るんですけど、まあ、上はね射撃系のキャラクターで倒してしまうのがいいのかなというところ。ちなみにこれめっちゃギリギリ残ってるんですけど、フェデリカの新名石だったりとか無限強化とかをねしてると綺麗に倒しきれるんだろうなと思いますね。前半はね無限強化なしのパーティーなんで若干ね火力不足というところが目立つかもしれません。迷いはない。ライトニングはね正直することほぼないので AP を貯めておくという形になってます。で最近気づいたんですけど、宝具の祭壇のクリスタルは取ると AP 回復するので、なるべくね取るようにした方がまあ後々ね楽できるかなというところですね。まあ、レズニックとかね取ってもあんまり意味ないと思うんですけど、諦めよ。よしこのまま進むぞ。続いてウェーブ4と5ですね。ここも高台のエリアと下側のエリアに分かれているので、クラウド、フェデリカ、スカールが上、ライトニング、レズニックを下という配置に僕はしてもらいます。で最初右の射撃部隊の3連撃がめちゃめちゃ痛いので、ここねもし耐えられない方は、まあ、射撃耐性を持ったりとか守りの腕輪を多くつけたりとかすることで乗り切るようにしてください。ここがね結構鬼門なので、逆にこの3連撃さえ耐えてしまえばあとはねダメージ受ける前に倒していける感じなので、ここだけなんとしても、まあ、範囲耐性とかね持ってあげるといいのかなというところで、下のアルスはガッツをしてくるんですけど、レズニックで1削りした後のライトニングのエンドアスピルをかましてあげれば、
大丈夫です。でスカールはサンダガがこの下から届くので、これでね3体まとめて倒すことができます。そうですね、エンダースピルで、まあ、一応クリティカルが出なかった場合きついんですけど、まあ、ダメージ要件のね新面積をつけてあげたりすると、まあ、安定するのかなというところはあります。で、増援で左にモルボル、右にベルヌ、真ん中にオーモントなんですけど、モルバルはねほっとくと石化の攻撃とかしてくるので最優先で倒しましょう。でベルヌの火力もめちゃめちゃ高いので、できれば待ち構えて2パンぐらいでこんな感じでね落とせるのが理想です。でここからスカールさんは あんまり役割ないので、ちょっとねうろちょろしといてもらおうかなというところ。でここもねあえてモントじゃなくてモルボルを先に倒すという選択肢を取ってます。目障りだ、とどめだ、変化して仕掛ける。で、兵士はクラウドぐらいの火力があれば狙い撃ちでねワンパンできます。でそのぐらいしてると召喚獣がたまるので、召喚獣の属性効果を使ってオーモントをなるべく早く倒していくという形になってます。まあ、運がいいとね、こんな感じでフェデリカの一発プラスライトニングで倒しきれるという感じですね。だいぶね動きは洗練したので、この手数はかなりね余裕があるものだと思ってください。1個目のパーティーでウェーブ6をクリアしきることが、まあね今回クリアする目標になるかなというところ。真ん中にレーゲンとレイジンのリデルリラ、右側にワイバーン、左側に、グレートナイトかなが2人いるんですけど、まあ、まずはねこの最初の初期位置にいるやつを全力を出して倒していくというのが、まあ、基本かなというところ。でワイバーンは毒とか打ってくるんですけど、まあ、パーティー1はここでどっちみちね交代する運命なので、まあ、毒であろうが何であろうが全然大丈夫です。とにかくもう味方が死んでも構わないから、ウェーブ6を何としてでもパーティー1でクリアするっていうところを、まあ、意識してもらえるといいのかなというところ。で左側の2体は魔法に弱いのでレズニックは左に走らせておいて、右側の敵を倒したら全員左側に寄せていきます。今ちょっとね火力出すぎてレーゲン自動回復しちゃったんですけど、あれうまいこと調整してあげればライトニングでね2人まとめて倒せます。ちょっとね火力が高すぎるとかえって大変なんですけど、まあ残ったとしてもスカールでね処理できるって形になってますね。で2人を倒せばウェーブ6は終わりという形ですね。続いてウェーブ7ですね。ウェーブ7は上にブラキオレイドスと、アムネイスとミーグ、右側と下側にトンベリがいるんですけど、トンベリの、みんなの恨みによる火力がめちゃめちゃ高いので、まあ、理想はパーティー1の残りの手数でトンベリを倒しきるのが、こんな感じでねカンストダメージ出してくるので、事故につながります。まあパーティー1はねどれだけやられたところで大丈夫なので、問題ないんですけど、パーティー2のキャラクターがねやられちゃうとリセット案件なので、あとこのトンベリ魔法系とか全く当たらない形になってるので、まあ、斬撃とか射撃とかで倒してあげるのがいいのかなっていうところです。これはねめちゃめちゃうまくいったパターンで、ちょうどトンベリ倒しきって、まあ、パーティー2に交代という形になってます。でパーティー1を使ってる最中に間違えて召喚獣を使わないようにしてほしいです。なぜかというとパーティー2に変わった直後からもう召喚獣をバシッて使って、火力を上げてなるべく早くこのウェーブ7を切り抜けたいからですね。ただでさえねミーユのヒーラーとブラキオレイドスとアムネリスの自動回復がめちゃめちゃめんどくさいので、やっぱね初手召喚獣で属性耐性を下げないと、ここでねかなり手数持ってかれるなという気がしています。でセフィロスとかレイジンのリレルリラみたいな物理のキャラクター AP 足りなくなりがちなので、
まあ、できればこのフロアで敵にとどめを刺す役割をさせてあげたりとか、多少手はかかってもいいから、右にあるねクリスタルを取りに行かせるとかね、そういうところをしてあげるといいのかなと思います。あとね、最優先でブラキオレイドスを倒してください。こいつ鼻息で一人ぶっ飛ばしてきて、一人完全に戦力外になってターン消費だけするキャラクターになっちゃうので、それがね、結構痛いんで、そこだけね、注意って感じですね。穴開いてみせろ。最後が、ウェーブ8から10ですね。めちゃめちゃ難しかったですね。上にシャルゼとジェイダンとサボテンダ、右にオベロンがいるんですけど、まあ、オベロンの全属性ダウンとジェイダンの一つがね、やっぱね、めちゃめちゃきついんで、あと、まあ、ジェイダンがね、治癒力ダウンをしてくるので、結構広範囲にね。なので味方が全員治癒力ダウンされると自利品になって負けやすいので、ヒーラー役のキャラクターはジェイダンの攻撃が当たらない、結構後方に待機しておくのをおすすめします。で、ちょっとね、ジェイダンとシャルゼがめちゃめちゃ硬いので、なるべく早く召喚獣を貯めたいという意図からアムネリスのトラマスをわざわざ魔人フィーナにつけているという形になってます。でもね、これね、持ってない人が多いと思うので、そういう場合はジェイダンって単体耐性のバフを使ってくるので範囲の魔法に弱いので、魔人フィーナとかヘレナとかの広範囲の魔法を打ってあげるといいと思うんですけど、ちょっとリスキーではありますね。そこはもうね、転生でカバーするか、まあ、神明石ちゃんとしたりとか、まあ、その辺になってくるかなというところですね。で、オベロンは開幕パパッと倒しちゃうのが楽だと思います。で、タンクであるラフはなるべく前に行くことで、ジェイダンの攻撃に味方が巻き込まれにくいようにしています。あとね、なんだっけ、ひし形の2連撃のいろんなデバフがあるやつ、あれとか打っておくと結構ね、敵の火力もちょっと下がったりするので、まあデバフはね結構重要ですね。で、闇パだとリレイズもガッツも基本解除できなくて、ラフでガッツ解除できるんですけど、サボテンダーって回避がめちゃめちゃ高くてガッツ解除できないので、まあ、シャルゼのねガッツ解除はできるんですけど、まあ、僕はね、もう最初のこの3人に対してセフィロスのハット一戦は使いましたね。まあ、後半に残しとくっていうのも手なんですけど、結構このジェイダンとシャルゼは沼りやすいので、もうねパパッと倒したくて、まあ、僕はこっちでハット一戦をこの後で多分使うと思います。でアムネリスのねトラマスを使ってると早めに召喚が出せるので、まあ、召喚が出てから闇属性の必中のアビリティでサボテンダーを削っていくという感じになってます。ここで多分ハット一戦かな。そうですね、これでガッツ解除をして、ちょっとねお祈りなんですけど、命中上げたマジンフィーナの 79% に運試ししています。これね、HP 減った状態のサボテンダー残すと1万の固定ダメ与えてきて事故るんで、まあ、最優先で倒すって形ですね。あとはまあジェイダンとシャルゼをどこまで早く倒せるかという形なんですけど、この後が左上にリッチ、右下ら辺にザコが湧くので、左の部隊と右の部隊を分けておくのをおすすめします。僕はラフとセフィロスは左部隊、それ以外の3人は右の部隊という形で配置してあるんですけど、まあ、右の方がねちょっと遠い位置に出るんですよ。多分ね射撃接待だから、
まあ、射撃の射程高低差で届くでしょっていうあれだと思うんですけど、まあ、射撃キャラを使ってない場合は非常に苦しいので、まあ、なるべく魔法のね、後輩の魔法のキャラクターを、まあ、右側の舞台として残しておくのが安牌かなと思います。闇は満ちた。出てほしい。はい、ウェーブ9ですね。さっきも説明した通り、リッチと、まあ、右側にザコが、4体出てくるんですけど、まあ、リッチはリリーズを持ってるので、リリーズ解除とかがね、あるとめちゃめちゃ便利なんですけど、闇パだとちょっときついので、まあ、一応ね、ディーンとかを使えばいいんですけど、まあ、ディーンはね、貫通が全然ないので、ちょっと厳しいかなというので採用はしていません。一応ね、ガッツリリーズ解除1回でも、まあ、なんとかね、あのめっちゃギリギリですけどクリアはできたんで、僕ちょっとラフだけ転生をしちゃってるんですけど、まあ言うてタンクなので、まあ、セフィロスとかあのアタッカーのキャラクターを、転生している方であればもっと火力をね安定して出しやすいかなと思うので、まあ、もうちょっとね楽になるんじゃないかなと思いますね。最後のウェーブ10が左上のところに3体出てくるので、まあ、右下の舞台のキャラクターは、敵を倒しつつ、まあ、後方に下がってで左側のキャラクターは奥にラムーとか出てくるんですけど、道を開けとくとめちゃめちゃ移動して、チェインは繋がらないわ、移動して範囲攻撃で巻き込めないわで最悪な状態になるんで、まあ、ラフとセフィロスはおせおせな感じで配置しておくといいと思います。はい、ウェーブ10です。この時点で手数21あるので結構余裕かなと思うんですけど、まあ、僕が使ったパーティーは闇パーティーで、かつムーブ3のキャラクターがめっちゃ多いので、あの右側の舞台が合流するのがめっちゃ遅いです。なので本来はね、あのメルニアみたいな射撃キャラ使ったりするのがいいと思うんですけど、まあ、この今いるラフとセフィロスがいる位置にキャラクターを置いておくと、ラムーがね、あの出てきてジタバタしないので、おすすめです。あのラムーのムーブがめちゃめちゃ高くて、あの下側にラムー、上側にサーダリーとヘレナってなると、あの範囲攻撃というか、まあ手数がね足りなくなって負ける可能性が非常に高いので、まあ、なるべくこの3体はここから出てこないように蓋をしてあげるのが理想かなと思います。あとはね、召喚獣の効果が残っているうちにもうできる限りの効果力を叩き込めばいいって感じなんですけど、まあ、正直ね、魔人フィーナはちょっと微妙でした。まあ微妙って言ってもね、他に入れるキャラがいないんで仕方ないんですけど、あのね、魔人フィーナ技少ないんですよ。メインのアビリティ、ディストピアとコメットとソーサリーストライクしかなくて、でね、コメットもディストピアも栄翔があるので、どうしてもねソーサリーストライクを使いがちで、すぐね技が切れるんですよ。なのでサブ同士から学者にしてるんですけど、あのね、結構栄翔のせいでちょっと早めに倒しきりたかったなみたいな場面とかがあったんで、その辺がな、ちょっと闇は厳しかったところですけど、まあ、一応ねクリアはできます。
滅びの始まりだ。甘くすれば、はい、というところで今回は終わろうかなと思います。今回は探検とメイスの宝具の祭壇の攻略解説をしてきたんですけど、いかがだったでしょうか。めちゃめちゃね、手数ギリギリなので結構難しいと思うんですけど、全員が全員ね、完璧にウェーブ10までクリアする必要は正直ないかなと思ってるので、ウェーブ8とか7まで行けば、とりあえず1個の武器はね、最大限まで強化できると思うので、よければね、こちらを参考にしていただければなと思います。よければ高評価、チャンネル登録、ツイッターフォローもよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。